はい、VP クラッチ、はい、あのクラッチ重いの嫌やん、クラッチ重いの嫌やん、はい、クラッチ重いの、はい、で前さクラッチをこういうあのライトクラッチキットで軽くできるよって話をしたじゃんね、ここで、はい、まあ、これテコの原理が変わって切れづらくちょっとなるんだけどその分軽くなるよってやつ、うん、クラッチ軽いの、はい、でめちゃめちゃもう一発クラッチ軽くなるやつがあって、はい、VP クラッチって言うんだけど、はい、VPC、VP クラッチで、これ何、はい、これつけるとめちゃくちゃクラッチ軽くなります。で、どんくらい軽くなるのっていう、クラッチ重たいの嫌やん、はい、で、これついてるんだけど、このバイク、これのバイクね、はい、で、クラッチがもうこの、まあ、支点からこの辺重たいはずやん、こっちの方が軽いけど、はい、これ指一本やばいよね、軽くなるんです、うん、指一本でいけるぐらい、はい、めちゃめちゃ軽くなるんですよ。向こうもついてるわ、これもほら指一本軽い、あ指二本でやってたなそう、とりあえずまあもうこうやってできるよね、こうやってね、はい、そうで、これがディーラーとかで新車で買うとつけますかって言われるパーツかもなんね、これね、あ最初にね軽く、もう最初から軽くしとけよって話なんだけどそう最近のラバースポは軽いからさ、クラッチ、はい、昔の重たいんだよねやっぱり、うん、で大体一般的にはまずこれで軽くすんのよ、はい、イージークラッチってやつでね、でここでワイヤーを引くのをこいつで、まあ、テコの原理の位置関係変えて、はい、キレがちょっと悪くなる代わりに軽くなるよって、うん、で調整はちょっとシビアになるよって、まあ、でもこれも十分軽くなる、はい、最初につけるのはこれいいと思う、はい、でこっちの方が全然値段が高いから、はい、3倍くらいしちゃうもんで、そうでこれ何を変えるんって言うんだけど、どうなってんの仕組みって感じなんだけど、はい、すごいんですよ、なんかもうこのね、なんかカチカチ重いじゃん、最近のミニ四駆みたいじゃない、こうマスターマスター知ってる、知ってますよ、知ってるでまずこのスプリングをこう変えます、クラッチスプリングね、はい、でクラッチスプリングって想像するとこうコイルのバネ状のものを想像するかもしれないけど、ハーレーの場合はエボリューションからこのダイヤフラムっていう、はい、まあ、ダイヤフラムって横隔膜、ペッコンペッコンってなるやつね、はい、だからこう向こうにペッコンってなるの、これがね全体でこいつ自体が、でこれを変えます、はい、でこいつが実はそもそも軽いです、クラッチのスプリングがバネレートが純正に比べて、うんうん、はい、軽いから単純にこうクラッチが軽くなるんだね、あ、そういうことなんだけど、はい、軽いとさ、うん、滑るやんって話やん、だって抑えきれてないんだから、はい、純正より抑える、その抑える力をこのマスダンパー、はい、ミニ四駆のマスダンパーみたいな、ちょっと待って、マスダンパーだ仕組みが、はい、このミニ四駆でいうこのマスダンパーね、マスダンパーこうミニ四駆見せたかっただけなんだけど、わかる、アバンテアバンテ、もうあのミニ四駆ブーム第一、こでもいいんだけど今回ミニ四駆の話じゃないからもう一切やってないけどね最近ミニ四駆で、まあ、こいつがマスダンパー、そうウェイトが、はい、このクラッチスプリング、まあ軽くなってるって言ったよね、はい、それがこうついて、要は遠心力の力によって遠心力、回り出すやん、はい、だから滑る手前だよね、もう滑り切る前にこいつがふっと押してくれるのよ、遠心力の力でこいつがね、押し付けてくれるのよ、この部品が動いてバーンって、はい、それで滑んないし、あのクラッチ軽くなるっていうね、うんうん、そういう仕組み、こいつは、はい、すごいよくできてるよねもうギミック、はい、ミニ四駆でいうあのアンカーとかフレキだわフレキだったよね知らんけどで、はい、このバネの種類なんですけど、あの種類が
はい、うちで今扱ってるのは3種類、うん、パパさん1200、あとチューニング、はい、でバネの硬さが違います、このスプリングの、はい、でパパさんにのパパさんに限っては純正より一応メーカーは 40% 軽くなる、うんうん、めちゃくちゃ軽くなるよね、はい、でこいつだからめちゃくちゃ軽いっす、これこれごめん、でも俺のはね、はい、滑っとるだからチューニング用のバネに変えたい、1200じゃちょっと持たなかった、はい、だからいろいろチューニングしていく人はこいつがチューニングっていう選択肢あるから、はい、1200のねそのバネを選んでもらったらいいと思う、うんうん、それでも 30% ぐらい軽くなるから、はい、っていう感じで、はい、でバネが外れます、外れました、外れました、一応クラッチにバーンチェックするか、バンドね、あ、はい、バンとフリクションプレートとスチールプレートのね、ヒロシは何、レッツ&ゴー世代な、僕はそうですね、レッツ&ゴー世代なんで第2世代です、第2世代、はい、土屋博士からもらうやつやろ、そうそう、よう覚えてますね、またマグナブとセーバー、はい、マグナブとセーバーもらってさ、はい、兄貴がセーバーでね、コーナーリング重視、兄貴はソニックっすね、兄貴がソニックや、はい、で弟がセーバー、ソニックセーバーや、はい、セーバーやん、あっとるやん、あ、じゃあセーバー量なんか2台ともセーバーなんか、どっちもっすね、なんでソニックマとマグナムか、ほうほうほう、でもさ何気にさ、はい、何気に第1話で出てくるなんてアバンテかなんか使ってる、はい、あの男の子いるじゃん、あいつ速いよね、ぶっちぎりじゃない、はい、ぶっちぎりだよね、そうですね、あいつの方が才能あると思うんだけどね違ったっけ第1話、俺 YouTube で最近第1話見たんだわ、あ、そうなんですか、そう、そう、レッツ&ゴーですか、レッツ&ゴー第1話あのレッツ&ゴーさ、はい、わ、あ、あ、あ、大丈夫か、ここ真ん中がさ、分厚いのかな、レッツ&ゴーさ、はい、最終回ってどうなったっけ、あの兄貴が辞めるっていう、俺もうミニ四駆卒業するっていうのがラストやんね、確か、あで受験かなんかするみたいなさ、はい、あっていうのがなんなんやん、確かそんなんだよねなんかそれ、そんな最終回レッツ兄貴が、はい、そのもうミニ四駆卒業するわっつって、はい、ミニ四駆やっとってもモテへんしみたいな、うん、このねリベットがね外れるとねオワコンになっちゃうもんで、これ大事なやつ、真ん中のね、それ外れることはあるんですリベット、うん、俺はねあんま見たことないそうみんな運転うまいからね、うちのお客さん、うん、そう結構これがバラバラになって中でっていう、はい、めちゃくちゃになってるって話は聞くからさ、はい、これめっちゃ高いだ、新品頼むと3万ぐらいするからさ、そうにするんですか、マジでそれ1枚で1枚で確か高っ、うん、で最終回それだったやん、はい、で兄貴はなんかミニオクやってるお、ね、女の子みたいなのと仲いいよね、友達、あ、幼馴染ね、はい、で何だろうな、5年ぐらい前かな、うん、コロコロ兄貴っていうのがさ、はい、コロコロ兄貴っていう雑誌知ってる？いや、知らないです、読んどったやろ？はい、読んでましたね、コロコロコミック、はい、で、コロコロコミックで連載しとったじゃん、レッツ&ゴーも、はい、で、うん、コロコロコミックがさ、大人向けにおじさんホイホイで大人向けに、はい、コロコロ兄貴っていうのを発売して、はいはい、要は、当時やってた、うん、コロコロカットバヤス生清原くんとか知らんでしょ、知らんあと何があったっけな、コロコロの漫画って、なんかとにかく当時の、うんうん、もう結構いい年だよね、当時の、そうですね、はい、ちょっとこれさ、ちょっと待って、めんどく工具作るわ、工具切ってもあれだよ、はい、もうチュッチュッチュッてしたやつだよチュッチュッて、もういいんじゃないかこれ、で、コロコロ兄貴ってやつが、
出てきて、はい、おじさん向けにね、はい、でそれで、あの当時の要はスタンドゴーの、はい、要はもうアラフォーだったかな、アラサーだった、はい、あ、違う、アラサーになった、はい、レッツアンドゴーが出てる大人バージョン大人バージョンがで、はい、レッツはなんだかな、割といいとこ就職して、はい、勝ち組路線みたいな感じなのよ、はい、で、あの幼馴染とちょっといい感じみたいな、はい、で、ゴーはすごいよ。どうなってたの？ゴーはね、F1 ドライバーになってるの。おぉ、ゴーで、はい、F1 ドライバーになってるんだけど、まあ、昔からあいつ一発早いけどクラッシュするやん。ああ、しますね。で、まあ、F1 でもその感じで、はい、まあ、チームから切られて干されてたんかな、はい、でそれで、うん、で兄貴のとこにちょっと帰ってきてたか居座ってた時に、はい、あの子供が訪ねてくるのよ。子供が、はい、昔のゴーみたいな子供が、おう、でその子供が言うのよ、はい、お父さんか親父っつってゴーのことまたえらいな急展開のそしたら、まあはい、ゴーはすっげえやりちになってて、はい、レースクイーンやりまくってるみたいな設定なのよイケイケな感じなんですね。そう、でその、はい、その息子って言われてさ、はい、やべえ、ゴーは心当たりあるみたいな遊びすぎてでそのゴーの息子と一緒に、はい、まあ、ミニ四駆やっててゴーも、はい、ゴーの息子もね、はい、でなんか一緒にミニ四駆作って、うん、作ってこう親子で戦うみたいな、今度はミニ四駆もう一回戦うみたいなさ、はい、そんな熱い話が、全部抜けたか、熱い話がありまして、うん、ですねね、はい、あ、このこいつがちゃんと数字入ってるかどうかね、はい、でまああとでこれ常磐で歪み見るけど歪んでないかね、はい、こいつが歪んじゃうもんでさ、うん、この要はピタッとこう面が出てないとダメだから、はい、でまずクラッチプレートの厚さ 2.2 ミリから、あ、2.2ミリで、プラスマイナス 0.079 ミリまで誤差がね、はい、2.2 で、この 0.079、 0.08 足して 2.2 以上あればいいから、まあ、あるな、ありますね、ね、っていうのを永遠と測っていくっていう地味、うん、あるね、一応ね、うん、うん、あ、ちょっと薄いか、でも 2.2 あるもんな、8だねな、っていうのをさ、まずはこのプレートから測っていきましょう、測っていきましょう、ありますね、っていうのを、だいたい減ってない、上手に乗っとる人は。クラッチの操作が下手でハンクラめっちゃするとか、つなぎが荒い人は減っとる、ガシガシ、あとビュエルは減っとるね大体うん、で1200の方が減るのとかそういうのはない、もうなんか、でもビュエルも多分上手い人が乗ったら減らんと思う、だってもうクラッチ使わんやん、ギアチェンジであんまりタイミング合わせたらスコーンと入るからさ、良さそうやね。でもこれでよかったらまあ OK だ。あ、1.3 大丈夫なの？ 1.3 でも大丈夫なのな。コマ8でコマ08足せばいい感じだよな。よし、OK や。で、あとは、スチールプレートが1.598、まあ、1.6 あればいいね、でプラスマイナスコンマ05 1.5 1.5 これいいな、1.598 だからって、一応中古はさ、もう一回なんて当たりがついてるからさ、はい、なんか向きと方向一緒か、まあそのなんかこうなったりせんよね、あ、バラバラにしない、そうそうそう、バラバラっていうか、もう外した向きのままつ
けるはい裏返っちゃうとねなんか嫌やん当たりが違うもんで結構クラッチはさなんかセンスなんかねハマるときハマるからねひたすらショベルでジャダーが止まらんとかさはい一通り全部やったんだけどまだ出るんだけど何みたいなはいで、ねバッチや一応見ようかよしであとは入れていきましょうはい入れましょうでさコロコロ兄貴コロコロ兄貴さはいあコロコロ兄貴復活したって話しとったやんうんしてますでその中でさダッシュ4クローも復活して、ミニダッシュ4クローみたいなので、でね、はい、当時ね、あのミニ四駆のボディをコロコロでデザインが募集してたの。ありましたね。わかる、はい？知ってる？知ってます。でそれで、はい、あのダッシュ3号シューティングスターっていうのがあって、はい、シューティングスターのデザインを考えたのが、シューティングスター結構人気あるんだけど、はい、あの。ダッシュ軍団はシューティングスターと、うん、あとキャノンボールねキャノンボールは今見てもデザインめちゃくちゃかっこいいね、はい、でシューティングスターをデザインしたのが何だったっけ漫画シャーマンカーンだったっけ漫画知ってるアニメ漫画でその漫画家だったのそのデザインした子が当時若かったんだと思うけど、はい、小学生か中学生でシューティングスターデザインしてその子今もう漫画家だってその子ってでかいねそう先生、はい、であのダッシュ4クローを書いてる続編っていうかなんかちょっとなんか、まあ、読めば分かるんだけど、はい、でなんでで元々ダッシュ4クローは徳田ザウルス先生書いてて、はい、ザウルス先生しかもチョッパー大好きだからねあそうなんですかそうだよ意外えあのチョッパーバリバリのチョッパーが出てくるのよ、はい、あのミニ四駆とチョッパーが戦うっていうシーンがあって、はい、で戦うのは日の丸源九郎親父ね、はい、親父と、はい、そのなんか荒野のもうバイカーでは、はい、バイカーが戦うっていうミニ四駆と、まあ、ミニ四駆ホライゾンなんだけど、はい、ちょそのシーンねてかさダッシュ四駆俺前回ねあの復刻版のやつでね買ったのよこの持ってるの前巻でザル先生亡くなっちゃって、はい、何巻だったかな多分ね、うん、あれねダッシュ四駆の第5巻にあの日の丸源九郎親父ね四九郎の親父ってなんかね息子とかさ、はい、あの自分の母親に嫁一切出てこないんだけど預けて自分はなんかさベンツでレースしてんのベンツって G クラスかなんかで、はい、何だったかな世界なんか世界ラリーみたいな、うん、世界一周するラリーレースみたいなの出て、はい、そうこれスメラギさんねエンペラー作ってたスメラギさんねああで途中でなんか捕まって収容所 で、はい、でそっから逃げ出すのになんかねこいつと戦うことになるんだよこのほら見てこのガーターホークでノンブレーキでさしかもなんかオイルクラーの描写とかさほらクローズドのこれショベルだこれ CC バードこのすげえちゃんと描写したのもさっきこの辺が細かいですね、うん、もう俺これ小学校の時に俺これもううわ何これめっちゃかっこいいじゃんと思って見てたもんこれバイブルだよもうバイブルでこれでねこれ今からこのホライゾンとこれ戦うって話してて、はい、ほらチョッパー VS
日本クこれこれさ当時はさバイクの方が速いじゃんと思ったけどさ、このロングホークでさこのダート走るんでこいつも大概運転うまいよね。うまいよね。こんなやばいよね。ハンドチェンジでさ、これクラッチレスだしね、これこれやばいでしょうと思いながら、ほらおいおいめっちゃおやばいよこれ。うん、だリジットフレームでさ、ボブフェンでさ、もう当時のチョッパーシーンまんまだよね、これちょっと80年代これいや渋いな、やっぱかっこいいよなっていうっていう、もうバイブルのバイブルの詰まったチョッパーと戦うっていうで、ね、もうこのね幻の14巻っていうのがあって、この14がどんな話かっていうと、うん、あのなんていうの、シロクロってさ、はい、当時さ途中で話終わんの、はい、当時あのなんだったっけ、フロントモーターの車種が出てきたくらいでもうなんかすげえちょっとなんか 熱くなりだしたの、うん、なんか割とこうでその時にトプダザウルス先生なんか病気で、はい、もう途中でさ9歳になっちゃってダッシュオンクロで途中で終わっちゃうのよ。そうなんですか。そうそしたらさ実はザール先生がね何年か前に亡くなって、はい、俺亡くなったっていうのを聞いて、おそういえばダッシュオンクロ続きどうなったみたいな、はい、フラッシュバックしてた。でそしたら調べたら、はい、完結してるらしくて死ぬ前に書いたんだって。でそれで俺ね、はい、わざと全巻買ったのよ。そうなんです。そう気になっちゃって、はい、で最後はね、でもどっちかというとね、なんかね、親子の物語っていうか、うん、親父はずっとレースして世界中走り回ってて、はい、で息子と途中で再会するんだけど、はい、そっからの話だったね。ああ、そうなんですね、うん、なかなかね、まあだけど多分途中でこう、もっと壮大なストーリーがあったんだろうけど、はい、閉じたんだろうなっていう感じだったけど、はい、これじゃねえよ。そうリングは使用しません、はい、その代わりにこの部品がつくイメージで、はい、はい、あでもしかも早いですよ。興味ある人はぜひ、はい、グッてください。どうでもいいわって。はい、ついだよ。これがね、動くわけですよ、これ。こうやってね、ついたよ。よし、あとは一旦片付けて組み立てたらおしまいです。でガスケットこれね、例のめっちゃいいよっていう、これも漏れないね、このガスケットは。素材がさ、この服こう真ん中が金属でさ、その両端にこう、なんて言ったらいいんだろうね、これいいやつだ。はい、これいいやつだ。それもネットで買えるの。そう、
自体は変わんないですかね、メーカーが変わっても。グリップ、グリップ、グリップ削れました、削れました。まあどれもどんぐりだと思いますね。タイヤじゃないですかね、これゴムです、減るのは早い、グリップもしない、見た目はかっこいい。もらった方がいいですかね。メーカーのホームページ見るとやっぱちょっとなんかそのグリップに優れてる的なのが書いてあったんで、あ、まあ、一応でも進歩は、まあ、進歩って一応タイヤメーカーでグッドイヤーのレプリカなんですよね。でこの金型がグッドイヤー使ってるとか前聞きましたかね、はい、スーパーイーグル系ですよね。この 横がこう羽の形してるんですよね、グッドイヤー。ああ、はい、ここがね、クラッチ触ってみてくださいよ。ああ、クラッチ。なんでじゃん。スチューブレーキです。圧倒的軽さ。やばいっすよね。やばいっすね。先に入れときゃよかったっすね。まあ確かに。切れも良かったっすね。スパッと切れて。全然。こんな2本指じゃ握れなかった。うん。これでだいぶね、肩が悪いっすから。肩でしたっけ。はい、肩が悪いってましたっけ。肩が悪い、腕、左手がね、肘ですか、肘、肘か、肘がいつの間にか痛くなっちゃって、ああ、久々のバイク